ジャースパルと申します。おはようございます。本日は1月20日土曜日の睡眠レポートですね。180日も間もなくというところまで参りました。本日はね、リサーチが終わった後にサブアカのイーブイをね、エーフィーにすることに決めたよというお話ししていこうかなと思います。いやね、ずっとね、どのポケモンに進化させようか悩み続けていたんですが、まあね、真剣に考えてエーフィーにすることに決めましたので、その理由なんかをね、話していこうと思います。ということで、その前に本日のリサーチは特徴なしタイプとなりましたね。せっかくラピスラズリ湖畔の準備のためにシアンの砂浜来ているので、何かしら素敵な出会いがあるといいんですが、ということで本日の眠気パワー56,191,600で参りましょう。星3寝顔1つ、お腹の上寝1つとなりました。まずね、見たことのない寝顔も埋まってほしいし、チコリータだったりマダツボミだったりとも会いたいということで、お腹の上寝はヤドンちゃん、可愛すぎか、可愛すぎるな、ヤドンちゃん。ということで、お腹の上でのヤドンちゃんです。ゆったり寝てる。わざわざね、ヤドンがここまで登ってくるのを許すカビゴンっていうのも、非常に、なんだろう、趣ありますよね。ということで、周りぐるりと見ていきましょう。特徴なしタイプなのでね、なんか新たな出会いがあったらいいなというところなんですが、まずは星2のヘラクロス棒立ちね、かっこいい。そして下に EV の頭がちょっこりだけ見えるかな。ヘラクロスの星2 693 リサーチ XP と星2とは思えないほどね、めちゃくちゃリサーチ XP 高いポケモンとなっております。そしてマダツボミがいる、これは非常にいい出会いになりそうですね。 EV ちゃんもゲットしたいし、サブレ節約というとチャンスがつくみたいなね、謎の、なんていうんですか、ジンクスありますので、今日もサブレ節約していきたいところ。さあ、周り、アーボちゃんとピカチュウ、メスの子がのんびり寝ておりまして、さあ、さらにチコリータもいる、やばい。あの、目移り。目移り TV です。そして星3寝顔はアーボックでしたね。OK。ということで、寝顔的には埋まらずだったんですけれども、非常にバリエーション豊か。もう欲しいポケモンたち勢揃いといった感じなので、本日こそ、チャンスはちゃめちゃについて欲しいんですけれども、サブレ節約的にはやっぱり全然つかなくてもいいので、どっちが来てもハッピーといった感じになるでしょうか。ということでね、残りまとめてリサーチしていきましょう。いやね、狙い的にはやっぱりこうね、今、木の実の数 S のチコリータメインアカウント、メガニウムね、もう1体おりますので、マダツボミあたりを育てたいとチャンスつくんだ、やっぱり。ね、サブレ節約って言ってるとチャンスがつくんですが、本日のチャンスは、ヤドンちゃんということで、ヤドンちゃんなの。ねえ、サブレねえ、まあ、あげますよ、もちろん、ね。絶対的にあげますけれども、チャンスがついたポケモンに、サブレは絶対に上げていこうと思います。ヤドンも、ヤドンなんとお迎え6体目となりまして、超成功、ヤドン、ヤドン超成功なの。本当になんだろう、ヤドン族に愛されすぎていると言っても過言ではない。ありがとう、ヤドン、よろしくね。ということでね、もちろん、大事に大事にお家にお迎えしまして、で、ここからですよ、問題が。ね、サブレを1枚上げているチコリータを、と仲良くなっていくのか、はたまたまダツボミ、と仲良くなっていくのか、これ難しい問題だな。一応明日もう一日ありますのでね、チコリータでも、チコリータ投げるんだったらサブレを買わなきゃいけないといった状況。いや、マジで難しい。今日は当初の狙い通りマダツボミ行きましょうかね。マダツボミと仲良くなりましょう。間もなくフレンドレベル10も見えてきておりますので、お手棒ウツボットとか、キノミエスウツボットとか、そういったところにも期待をかけつつ、本日はスーパーサブレ節約で、まあしっかり失敗しましたけれどもね、チコリータを見逃すという、ラプスラズリ湖畔を目指していますと言いながらチコリータを見逃すというね、コートをプレイングでね、終えていこうかなと思いますが、ね、皆様にお送りする飴はチコリータにしておこうかなと思います。というかね、寝顔が可愛すぎるんだ、チコリータ本当に。ね、チコリータね、オスメス、メガニウムがね、オスメスで姿の違うポケモンとなっておりますのでね、2体並べたいですよね。まあ、チコリータね、メス率が非常に低いんですけれども。ということで、お迎えした本日ヤドン見ていきたいと思います。レベルは12、臆病な子。ヤドンちゃんはね、こう、尻尾解放要員としての役割が大きい側面があるかなと思うので、EXP 獲得量が上がっていれば、それだけで御の字という方も多いんじゃないでしょうか。一応、サブスキル精鋭のドンということで、お手スピが上がっております。さらにね、先々にはスキル確率も上がっているということで、で自分の短所をこう、リカバリーしながら、EXP 獲得量アップで、尻尾を導いてくれそうな、そんなヤドンちゃん
ちゃんでした。ありがとう、ヤドン、よろしくね。さあ、ということで戻ってまいりまして、冒頭でもお伝えした通り、ラピスラズリ湖畔に向けて EV を A フィーにすることに決めました。決めた理由なんかをね、これからお話ししていこうと思います。いやもうね、めちゃくちゃ悩みましたね。進化させるのはね、サブアカの EV で、現在レベル38、木の実の数 S、スキルレベルアップ S を持った性格陽気な子です。エフィーにするのかリーフィアにするのか、もうとてもとても悩んだんですけれども、今回はエフィーに進化させようと思います。エフィーに決めた主な理由はこんな感じです。ほぼラピスラズリ湖畔専用で活躍してもらうつもりだから、ヒーラーがすでにいるから、150時間睡眠がほぼ達成できているから、このあたりですね。まず最初の理由、ほぼラピスラズリ湖畔専用で活躍してもらうつもりだからですが、木の実 S の子の場合、1日に稼ぐエナジーはエフィーの方が多くなります。 V ズちゃんたちはどの子に進化させても基礎スペックほぼ変わりません。今ね、レベル30、木の実の数 S で比較してるんですけれども、食材の数も大体同じになってます。お手伝い時間に結構な差があるのに食材数が同じということは、そのまんまエフィーの方が食材率が低く、リーフィアの方が高いということでもありますね。すなわち木の実を拾う回数はエフィーの方がどうしても多くなるので、木の実エナジーはちょっと上回るんですよね。1日単位で見るとそこまで大きな差ではないんですが、得意木の実のフィールドで1週間単位で考えると食事1、2食分くらいの差が出てきますので、まあ小さくない差にはなるのかなと思います。スキルのね、実質的な発生率っていうのはリーフィアの方が 1.1 倍には満たないくらい、 1.07 倍か 1.08 倍くらい高いかなと思うんですけれども、これをひっくり返せる差にはまずならないのかなと思うので、エナジー的にはエフィー微有利と考えて話を進めますね。ちょっとね、計算苦手なので間違ってたらぜひ教えていただけますと幸いです。そしてラピスラズリ湖畔専用で活躍してもらうという場合、このエナジー微有利がねずっと強いんですよね。リーフィアの場合、ヒーラー役としてあらゆるフィールドで活躍できたり、元気 100% を超えたポケモンを育成したいポケモンに変えたりできるっていうメリットが大きいかなと思うんですけれども、私のパーティー、そもそもラピスラズリが得意なポケモンがおらず、育ってるポケモンたちパーティーに入れっぱなしにすることを想定しているので、現状はねそれが有利に働きづらい状況なんですよね。きっとね、ポケモン出現ボーダーもめちゃくちゃ高いと思うので、まあ、しばらくは育成枠を入れる余裕ないんじゃないかなと考えてます。そしてうちの EV ちゃん、陽気な性格ということで食材確率ダウンなので、他のフィールドでねミルク役として活躍してもらうにもちょっとあまりにも心もとなかったり、現状ミルク、カカオはカメックスでなんとかなっていたりというところから、パルのパーティーではねエフィー有利かなと思いました。元気回復ね、マジでめちゃくちゃ大好きなので、本当にね、その1点だけでリーフィア非常に使いたいと考えていたんですけれども、今回はエフィーに頑張ってもらおうと思います。そして2番目の理由、先ほどと被る部分も多くあるんですけれども、ヒーラーがすでにいるからですね。サブアカのパーティー、プクリン先輩にもずっとずっと支えていただいておりまして、ダブルヒーラーパーティーっていうのもめちゃくちゃやってみたいんですけれども、ひとまずすでに1体サポート役がいるというところから、先ほど同様ね、メインアタッカーとなれるポケモンを採用したいというところにつながり、まあ、やっぱりこの部分でもエフィーの方が合うのかなというところです。そして一番の理由はね、多分これなんですよね。エフィーに進化するための睡眠時間150時間、パルの EV ね現在100時間以上寝ておりまして、あとちょっとで進化できるところまでもうすでにね一緒に寝てるんですよね。これがね0時間だったらね多分リーフィアにしてたと思います。リーフの石ね、ウツボットに使いたくて取っておきたいとかね考えなくもないんですけれども、サブアカは割とスリープポイントに余裕がありますので、まあその点は比較的些細な点かなと思っておりまして、ただし現状ここまで一緒に寝ているということであれば、エフィーにすぐに進化できてスリープポイントも温存できるということであれば、エフィーにしちゃおうかとなりまして、まあ、最終的にはこれを決め手としてエフィーにすることに決めました。正直ね、エフィーはねスキル特化の子をスキルレベル6にして使いたいなとずっと思っていたので、まあ、これをね真剣に考えるまではリーフィアにするのかななんてぼんやり思ってたんですけれども、まあ、状況や前提が変わると結論も変わるということで、よくよく考えてみたらパルのパーティーにはエフィーの方が合っているっぽいなとなりまして、
こういったね結論となりました。いやね、本当に悩みましたね。動画にするにあたってね、いろいろと理屈をつけはしましたけれども、エフィもリーフィアもどっちもね同じくらい強いということにね間違いはないと思っていますので、もしね同じ悩みを持っている方がいましたら、どっちに進化させますとかね教えていただけると幸いです。いつかはねリーフィアも育てて2体並べてあげたいですね。ということで、ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。お相手パルでした。よろしければ動画にグッド押していただけますと動画制作の励みになります。いつも本当にありがとうございます。いよいよね来週ラピスラズリご飯が来ます。いやもうあっという間ですね。皆さんの厳選だったり寝顔集めがねこの土日で進むことを祈っております。それでは今日も元気にいってらっしゃい。またね、バイバーイ。